はい、今回ね、ご紹介させていただきます車両はね、マジェスティ250、ビッグスクーターの先駆者ですね。カスタムポーツじゃん、カスタムパーツもね、大変豊富でね、今なお人気の車両ですよね。やっぱりね、カスタムパーツがね、したかもう、パーツが豊富ですとね、やっぱりね、後々ね、やっぱりね、パーツともね、入手しやすいですしね、その辺も人気のね、一つなんでしょうね。で今回の車両もね、鉄板カスタムといいますかね、パリッとカスタムされている車両じゃないかなと思います。リアウィングですね、リアウィングにね、ダイヤカットのシートですね。そして、マフラーですね。結構ね、マフラーね、ごつめのかっこいいの入ってますね。そして、LED の6レンジ、ユーロテール。これも鉄板カスタムですね。で、ローダウンサス、そして、砲弾型のエアクリーナーにメッキのクランクケースカバー、そして、ステップボードですね。でね、これアンダーエアロもついてますね。アンダーエアロに、アンダーエアロ結構かっこいいですね。アンダーエアロ。そしてフロントのエアロフェンダー。で、フロントエアロマスク。まあね、フロントのね、こういったオーガ類もね、こういうクリアタイプにね、カスタムされてますね。まあ、ハンドル周りもね、ミラーとかこれもね、ハンドルもカスタムされてますね。グリップとかね。はい。こんな感じね。パリッとカスタムされてます。ほんでね、エンジンの方ね、非常にね、今回のね、いい感じです。私的にはね、マジェの機関の方でね、非常にお勧めできるエンジンじゃないかなと思いますね。もうエンジンオイル、エンジン、ちょっと今日まれへんですね。エンジンオイルは交換してます。プラグもね、新品に交換しています。はい。プラグ、見えへんな。プラグ新品交換してます。で、エンジンオイルも交換してます。よいしょ。まあね、裏もね、まず綺麗じゃないですかね。ですね、エンジンオイル交換、プラグも交換してますしね。パリッとしないわ。サクッとね、乗っていただけるんじゃないかなと思います。エンジンね、私個人的にはね、非常にお勧めできるマジェスティですね。もちろんセル打ち指導。敷地内の市場ですけどね、加速性もよくね。で、車体の方もね、しっかりした感じです。あまりね、ビッグスクーターと結構ね、マジェスティなんかね、結構ハンドルがね、ちょっとね、段差でちょっとカタッとかね、がだっつくような車両結構あるんですけどね、今回の車両ね、結構ね、ハンドル周りもね、かなりしっかりした感じでしたね。はい。車体とかエンジンの方ね、おすすめできます。で、外装の方ね、かっこいいんです。まずね、外装の方をご紹介していきますね。ちょっと今回が外装ね、めっちゃ綺麗とか、ではないですけどね、ちょっとね、やっぱこう、なんていうんですかね、タッチアップとか結構多めなんですね。まずフロントエアロからいきますね。フロントエアロ、そうですね、全体にこんな感じで割れとかなくね、まずいいです。ただね、この辺少しね、こすり傷みたいな感じあります。はい。そしてフロントフェンダーはね、そうね、しっかり取り付いてるしね、フロントフェンダーは別にどうこうないんじゃないかな。いい状態保ってますね。そしてメッキのピービーなるわさ、そらピービーなるわね。イモビアラーム搭載車です。イモビアラームついてますんでね、こういう風に動かしたらなります。だからね、防犯対策もバッチリです。だからね、話してね、ずーっとね、押して、ハンドルかかってなかった誰かが押していってね、持っていこうとしたら、ずーっと一緒うるさい音が鳴り続けます。だから防犯対策もバッチリですね。そして、フロントのタイヤとかもね、これね、水しっかりあります。サイドの一回もないですしね。いいんじゃないですかね。で、ブレーキパッドもね、先ほど電池で確認しましたけどね、十分山あります。タイヤ割り山、パッドも割り山です。そしてアンダーエアロカウル。アンダーエアロカウルね、これもね、バリッとかボリッとかはないんですけどね、やはりね、ローダウンされてるんでね、ちょっとここから分かりますかね、ここ。ちょこっとね、塗装パリッといったとこタッチアップ。反対側もね、あったかな。反対側もね、すいません、同じ箇所でね、
やっぱりどうしても出張ってる分ね、すり抜けとかでね、縁石とかでこすっちゃったりしたんでしょうね。ここもね、タッチアップ箇所になってますね。ちょっとパリッパリッパリッといった感じですね。まあ、バリンとかじゃないですけどね。パリッとかですね。ここもやっぱりね、縁石とかでそここすったんでしょうね。ちょっとパリンといってますね。ちょっとかけてます。これ FRP なのかな？パリンといってます。ここちょっとクラック入ってます。でも取り付け自体大変しっかりしてます。走行には支障ないと思います。今どこまで、あとやね、これね。アッパーカウル周りですね。この辺もやっぱちょっとタッチアップ箇所。この辺もタッチアップ箇所。これね、インナー塗装されてるんですよね。で、これちょっと塗装剥げによるタッチアップですかね。あとはね、まずじゃないですかね。あと反対側いきますね。反対側もね、同じような箇所でちょっとタッチアップ。そしてサイド刈りとかはないですけどもね。まあちょっとタッチアップとかありますね。で、これちょっと擦り傷ありますね。これね。で、これちょっとタッチアップ多めですね。塗りというんですかね。はい。で、この辺もね、やっぱりね、インナー塗装されてるんでね、端の方からね、塗装剥げがなったところにタッチアップしている箇所ありますね。この辺もわかりますかね。だからインナーもね、この辺もね、やっぱこの端の方からね、塗装剥げてる、来てるところにタッチアップですね。反対も同じような感じかな。そうですね、こっちも。この辺ですね。タッチアップ。この辺でしょうかね。この辺でしょうかね。同じですね。左右同じような感じですね。で、こっち側もね、この辺少し、塗装がパリパリだったとこね、タッチアップ。こんな感じでしょうかね。はい。そして、リアカウル周りは、綺麗ですね。はい。ね、綺麗ですね。こっちもどうやろう。そうですね、綺麗ですね。そして、リアのアンダーエアロもついてます。リアアンダーエアロ。リアアンダーエアロ、両方ともいいかな。いいですね、リアアンダーエアロ。これもね、アンダーエアロかっこいいですね。そして、リアウィングですね。リアウィング。リアウィングね、リアウィングをちょっとこのタッチアップ。ってちょっとやっぱりね、タンデムスイスの方が足がこすったりしてるの、使用に伴う傷。タッチアップ。そしてここは何やろね、なんかつけてたんかな、ここにね。ネジがあります。そのネジに伴って少し塗装に軽いクラックみたいな感じね。で、タンデムバーはね、綺麗なんですね。タンデムバー。で、タンデムバーあって、タンデムの、なんちゅうの、背もたれは取り付けられていません。このあれでね、普通に取り付けられると思うんですけどね。多分取られたんかな、タンデムのあれを。このかっこいいからね、これはね。バーだけでいいやも感じで、前のオーナーさん取らはったのかわからへんね。この後ろの背もたれね。そしてシートですね。シートはね、ダイヤカットの、これはシートですけどもね。少しね、やっぱり劣化ね。これわかりますかね。劣化ね。若干見れますね。破れているわけじゃないですよね。はい。ちょっと劣化が見れます。破れてるわけでもないんかな。はい。この辺もかな。ちょっと劣化が見れます。でも破れてるわけでもないですね。はい。まずいいんじゃないですか。ね、そしてハンドル周り、ミラーとかね。これもまあいいですね。グリップ。はい。そしてパーキングロックのワイヤー切れてないです。そしてブレーキレバー、メッキレバー。ブレーキもよく効きますよ。こっちがちょっと少しはけてるとこありますね。ハンドルもまずですね。そしてね、スピーカーついてます。スピーカーもね、破れたりなくまずいいんじゃないですか。ただね、よいしょ、ピッピなるへんかな、アンプとかがないんですね。アンプ取り外されられたんかな。だからスピーカーだけです。アンプがね、ついてないですからね、音出しはできませんけどね。スピーカーがね、これスピーカー台っていうんですか。
スピーカー台をつけてスピーカーついてるんで、スピーカー、大変しっかり取り付け施工されています。しっかりした施工されてますね、スピーカー台によってね。ですんでね、アンプとかマシクは、今はもうね、3000円ぐらいからね、なんていうんですか、ああいう、スマホとかああいうのとかね、SD カードとかそういうのからね、再生できる、オーディオっていうのね、売ってます。もう2、3000円ぐらいから売ってますからね。そういうね、オーディオね、まあ、このボックス内に取り付けられたりすればね、いいんじゃないかなとも思いますしね。スピーカーはね、大変しっかり、取り付けられていますですね。あと何でしょう。あとね、マフラーはね、液パイ周りからね、少しここに液パイ、ここにね、軽いへこみあります。まあこれ目立たないですね、ここはね。で、サイレンサー周り、大変綺麗ですね。これね、これは。ゴミか。爪取れました。サイレンサー周り大変綺麗です。マフラーね、ちょっと非常に状態いいと言っていいと思いますね。そして、6連のテールもね、いいですね。いいんじゃないでしょうかね。そして、砲弾型のエアクリーナー。これもまあまあ、綺麗ですね。まずいいんじゃないですか。そして、クランクケースのメッキカバー。これがね、ちょっとこれほら、擦り傷。やっぱりね、これね、ちょっとね、遠石とかこすったんでしょうかね。で、この前の方がね、ここに少しクラック、ここクラックがちょっと割れてます。で、まあまあ、取り付け自体大変しっかりしてます。まあ普通にね、普通に見たら目立たないからね、いいんじゃないでしょうかね。はい。普通でこんなです。まあ、これ覗き込んでね、こんな感じです。今カメラですね。カメラの位置で言うたら30センチぐらいでしょうか、地面から。ね。まあ、地面から50センチぐらい。地面から目線とか言うたらこんなです。ね、目立たないところですけどね。はい。ほんでね、シート。鍵ね。よいしょ。鍵ね、純キーが1本と、そしてリモコン1個。そしてこれ、社外のスペアキー1本あります。まあ、リモコンね、リモコン連動のイモビですから、これ大変便利です。また後で説明していきますけどね。シート。ヒンジもしっかりしています。そして、電気、中の切れてないですね。ヒンジもしっかりしてますね。これともね、割れてないです。よいしょ。これドンと閉めたらなるかな。いけた。いけた。ウィンってなるからね。はい。これだから、こうちょっとこうね、こんな感じで、ならへんか。これでならへんかったら、いつなんねんみたいな。はい。なります。防犯対策バッチリです。んで、こんなもんですか？なもんですね。はい。じゃあエンジンかけますね。これね、リモコン連動のイモビアラームになってますね。まあ普通に、オン、オフ、オンでもね、ここパチパチパチってなってね、セールスターターするんですけどね、リモコン連動ですからね、これ空いてる状態でもね、オープンキーを押してもらえばね、ピッピッっていう2回音、2回音じゃ、ピッっていう、1回音でね、イモビアラーム解除できます。解除せずにね、まあ、こうして普通に、普通に、こういう風に回しますね。だからね、ピュー言ってね、その、セル回らないです。回らないです。なんかこの、エベさん電気がつくだけで回らないです。しばらくピピピになります。ね。回らないです。はい。でね、オンオフでもいけますけどね、これ、リモコン連動なんでね、まず閉めてみましょうか。閉まります。パチ。閉まりますね。で、まあ、これオープンキーね、次押していただくと、ピッっていう音でね、解除できます。置いてきます。キュッちょっとね、これでもう、イモビが解除になってます。ですんでね、これチカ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 、これでかかります。セルキシートをね、指導性大変いいです。ファンもいきますね。本、ウインカー、インジケーター、OK です。OK ですね。ギアも OK です。で、反対いきます。ワンプし消えます。反対、インジケーター、OK ですね。OK です。
レーキ頼みます。リアブレーキ頼みます。 OK ですね。そして、次ヘッディライトですね。ヘッディライト今ね、ロービームです。ハイビーム頼みます。 OK ですね。弾切れないですね。サイドポジションも弾切れてないです。はい。で、インジゲーターも OK です。ロービームです。ハイビームです。ロービームです。ね。で、アイドリングの方もね、安定しております。はい。いいんじゃないですかね。で、距離の方が36,000でしょうかね。はい。これはあれやね、これ ABS のね、ABS 好きなのかな、これ。ABS かな。はい。こんな感じでね、エンジンもね、静かなんですね。まあ、エンジンオイルも交換してますしね。プラグも新品交換してますしね。はい。で、吹き上がりも、アクセルレスポンスも大変いいです。アクセルレスポンスもいいですね。はい。よいしょ。吹き上がります。マフラーもね、バックオンじゃないしね、いいんじゃないでしょうかね。いいですね。いいんじゃないでしょうか。はい。アイドリングもね、安定しておりますね。はい。まあね、パリッとね、カスタムされた車両でね、かっこいい車両です。で、エンジンの方ね、もうエンジンオイル交換、プラグ、新品交換でね、サクッと乗っていただけるんじゃないかなと思いますしね。ブレーキパッドもね、フロントもリアもね、バリヤマ、そしてタイヤもね、バリヤマあります。リアタイヤなんかもね、非常にバリヤマですよ。こんな感じでね、タイヤでかくないです。リアのブレーキパッドも十分あります。まあ、ちょっとね、こういったタッチアップとかね、こういうまあインナー塗装してる分ね、ハゲてるとことか、ハゲのタッチアップの箇所とかありますけどもね、かっこいい車両じゃないかなと思います。期間の方ね、非常にお勧めできますしね、よいしょ。これなんかね、ABS なんかちょこちょこつっきょるけどね、普通に走ったらつきません。これってこのちょこちょこつくもんなんかね、この ABS のなんかこれね、ちょこちょこ今ついてるけど、出したら。敷地内でね、結構試走したんですけどね、試走したらこれね、つかないですね。なんかこれ止まってる時にこう、なんか止まってる時にこれね、ふかしたなんかこの ABS がなんかちょこちょこつっけんけど、これ。ね。はい。これなんでこれちょこちょこつっけんのね、これね。でも走ったらね、ついてなかったですよ。普通に走行したらね。こんな感じです。そして、あれやね、水温計も上がってきましたね。これ燃料計もね、上がってますよね。で、この辺ね、今日21度です。13.6 ボルトを浮かしていって、いいですね。13.67 とかあったらね、十分バッテリーの充電電圧出てますからね。OK じゃないですかね。はい。で、まあ、こういうの強制解除もできます。強制解除の場合ね、こう、エンジン切って、もっぺん、オン、オフ、オン、オフと。こうね、オン、オフ、オン、オフって切った時にやってもらうとね、キュッキュッチュ2回音でね、イモビの強制解除できます。だからメンテナンスとかね、これですね、燃料給油とかね、そういう時なんかね、ピッピッピッピ鳴られたらうっとしですからね、あれで強制解除できます。でもまあまあ、普通にまあ、こんな感じで、バンバンバーン言うてね、帰ってきました。で、パッとね、抜きましたと。
ほらまあ次に1分後ぐらいにキュッていう音が鳴って、それでイモビが入ります。だから普通にエンジン切ってね、シート開けて荷物下ろしてる間はね、イモビ入りませんね。約1分後ぐらいにね、キュッていう音でね、イモビが入ります。だから普通にだからもうこのまま帰ってきたやよって到着って抜いてね、そのままね、あれですね、離れていただければね、キュッていう音でね、イモビが入りますね。よいしょ。1分じゃ長いね。もうちょいしたらキュッてイモビ入りますね。1分長いな。1分長いですね。まあだからその間にね、荷物を下ろしたりする。あ、ほんでここは燃料ここです。よいしょ。よいしょと。燃料ここですね。よいしょ。燃料もね、これで1本もちろんこれ開きますよ。はい、あ、これ、ビッグスクーターが燃料をね、今のキュッとね、あれでイモビ入ってます。ビッグスクーターなんかなんていうんですか、これ、燃料のとこがね、タンクが錆びてるとか私見たことないんでね、問題ないかと思います。あ、よいしょ。はい。今までもうイモビ入ってます。ね。だからこうちょっとね、こうバンとバッカなります。イモビ入ってます。防犯対策もバッチリです。リモコン連動のイモビアラーム搭載。かっこいい車両ですね。期間も非常にいい感じですしね、エンジンオイル交換、プラグ交換もしています。マジェスティ250フルカスタム。ぜひご検討ください。